ところで、あまり聞けなかったけど、どうだったの女子校は。あれ、もしかしてこれは嫉妬。確かにここで、いや、可愛い子がいっぱいで困っちゃったよなんて言えば。もう、私の方が可愛いんだからね、みたいなのが見られるかもしれない。 いや、別に可愛い子とか全然いなかったよ。おー、旦那様。違う、今のはなんか間違えた。だったらいいですけど。つかさちゃん、僕は君以外の女の子に興味ないんだよ。そうなんだ。わかった。じゃあ、愛してるよつかさちゃん。からの、からの、じゃあ可愛いよつかさちゃん。それから、つかさちゃん大好き。だから、つかさちゃんだけが僕のお姫様だよ。ふーん、はどうだった。なんか話が合いそうな賢い子がいるみたいで。ふーん、ああそうなんだ。え、つかさちゃんはそんなに賢くないからな、あんまり話が合わないかもな。ふーん、じゃあ私と話してて面白い。もちろんだよ、いつもとっても楽しいよ。それは反応が全部可愛くてドキドキさせてくれるところ。まあ、だったら。